でも正直さ、最近の 3D ライブやる方々ってお決まりレベルでファンサやるじゃないですか。だからもうみんな見慣れちゃってるかなというか、今更しぐれういのファンサ別になって思うんじゃないかなって思っていたんですけれども、もうなんか喜んでいただける方いて安心しましたわ。うん、推しのファンサが見たいんやぞ。あー、そういうもんか。確かにな、スバルのファンサ見たとき、はぁーってなったもんな。まあ確かにそれはあるわ。掛け声というパートがありまして、上に上げてもっととか、早い早いでもっと恩返しは、早めでまいらまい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 、ふーみたいなね。掛け声のパートがあるんですけれども、それを、天宮心、犬山玉木、オジュラスバウ、ワタメ、おじさんに頼んだ、前元のおじさんに頼んだんですよ。みんな、すごくないか、この、私の、なんか、集めたら、なんだこのメンツになってしまった、私の仲良しな友達たち。いや、嬉しいですね。掛け声してくれてね。前元、てんてんてんて。おじさんのコールがさ、多分あんまり聞こえないと思うんですけれども、わけがありまして、おじさん普通のコールバージョンとクソうるさいコールバージョン送ってきて、多分うるさすぎてナーフされてる。いや、もうかすかにいると思うんですけれども、わためにねコール頼んだ時はね、もう爆速できた。その日中にね、撮って送ってきて、ゴーホーウイビームが打てて嬉しいですって言われた。犬山のコールもね、めっちゃ元気で良かったですね。バージョンいくつか送ってくれて、すごいね、助かりました。犬山の声はね、全然聞こえると思う。天宮のさ、コールさ、めっちゃ可愛いんだけど、これは絶対、君たちには聞かせないけどね、クソ可愛かった。もうね、待ったとかね。あ、雨、かわいいね。もうずっと、コール一人で聞いてニコニコしちゃったからね。めちゃくちゃかわいかったし。この本当はね、9月にお披露目するっていう予定だったから、コール自体は結構前にお願いしてたんですよ。8月とか7月とか。それで間が空いちゃったんでね、3D お披露目満を持してやることができるようになったよっていうふうに天宮にね、こう、なんだ、ディスコードを送ったらね、めっちゃ優しいこと言ってくれて、たくさん頑張ったね、偉いね、お疲れ様だよって言ってくれて、もうね、ラブなんですわ。うん。優しい。あみゃみゃ。うん。優しい。うん。優しいんだわ。優しい。ぜひともみんなにね、コール聞かせてあげたい気持ちもなくはないんですけれども。まあね。まあ、独り占めしちゃおう。独り占めしちゃおう。もうおじさんのボイス、聞いてほしいから、ちょっと本人に聞いてみようかな。今度機会あったらみんなに聞かしていいって聞いてみようかな。スバルのコールはもうスバルらしくて、最高でしたね。やっぱ元気な人がコールをしてくれるのはとてもいい。うん。舞本さんのうるさいバージョンだけでも聞かせてください。ちょっと聞いてみますわ。いいと思ったら、高評価、グッドボタン、チャンネル登録お願いします。チュッ。